バカが。ヨコ！このガキ。アドニス。悪かったな。一緒に世界を呪ってやれなくてよ。詫びと言っちゃなんだが、これだけはお前にやるよ。そう。お前の欲しがってた、あの瓶だ。こんなにすっきりした気分はすごく久しぶりだ。あの子供の頃の、夏休みが始まったばかりのあのちょっと気だるい開放感、あんな感じだ。京子、そんな悲しそうな顔をするな。お前がこの先を行ってくれるんだろう。俺はもう…さよなら、京子。あんたの言うことは聞かない。聞こえた？
もうあんたの言うことは聞かない。俺はあいつを、あの声の主を探す。あいつと対決しなければ。そしてそれからモニカを探す。どうせ世界が終わるなら、その前に自分を変えたいんだ。あんたなら少しはわかるだろう。あんたとはここでお別れだ。俺は行くところがある。じゃあさようなら。花の種類を教えようか。うん。これはゼラニウム、これは二輪草、そしてこれは。花の種類を教えようか。うん。これはゼラニウム、これは二輪草、そしてこれは。花の種類を教えようか。うん。これはゼラニウム、これは二輪草、そしてこれは。花の種類を教えようか。これはゼラニウム、これはニリンソ、これはニリンソ、これは。いや、いいんだ。どうした？いや。プロジェクトは暗礁に乗り上げている。クローンの心臓がうまく機能しない。なぜだ。わからない。だがここで失敗するわけにはいかない。職員の中にぴったりのデータを持つ人間が見つかった。アメリカ人の研究者だ。まだ若い。移植しよう。クローンを死なせるわけにはいかない。花の種類を教えようか。ここは立ち入り禁止だ。お兄ちゃんに。いいから、さ、出るんだ。いや、離して、お兄ちゃんが。諦めるんだ。いや、お兄ちゃん。さっきまでいたのに、さっきまでいた大切な人が、もういなくなるなんて。
何よ。